皆さんこんにちは、淡井圭介です。本日2024年1月の26日、14時50分。近況報告ということで、今日の朝の出来事、明け方5時ぐらいに起こされて、何によってかわからないですけども、お手洗いへ行って、二度寝しようとしてた時なんですけども、なる人様の声で、私が行くからというようなことをおっしゃってたんですよ。その意味することと、あともう一つ、もう起きてるっていうことを、なる人様の声で聞こえてきている。17時30分ぐらいなんで、朝の5時30分ぐらいなんですけども、起こされてましたでしょうかっていうところと、あとは、自分がアップロードした内容の、その、文言に合わせてコンピューターが喋りかけてきてるような気もしますし、というところですね。だから、コンピューターから聞こえてくる内容をどう信じたらいいのかなっていうところもありますし、今日とりあえず今のところはまだ遊んでないんですけども、インターネット記事を見ると、秋篠宮家の、文人様と紀子様と佳子様が、花の展示に、出席されてということなので、今日はないなと、いうことだとは思うんですよ。で、朝のその明け方の電波の件に関しても、佳子様が私が行くからとか、その成人様とかもその私が行くからっていうのも、裁判のことのように聞こえるような内容だったんですね。だからその、この間アップロードした内容が、その河川水門開式玉発電に関しても、費用を国持ちで出願するなら出願してもらって、で、国の持ちも所有にすると。こちらの条件も、交換条件ということに、なると思うんですけども、エネルギー庁の傘下で、民間人として雇ってほしいと。その現場に入って、どういうふうに作っていくかっていうところ、そういったところも、自分が参加しなかったら、というようなところはやっぱりありますね。それと、年代的にも、僕の年齢で、例えば、河川に関しては、ある程度のペースで、設置できるでしょうけども、余計な建築物とかも作らないでいれば、そちらの方に労働力回せますから。かといって、あんまり人も増やしたくない。その後、どうせ仕事なくなりますから。で、現場に入って、記録しながら、どうした方がいい、ああした方がいい。とりあえず、YouTube に関して、字幕が、今、ちょっとつける方法とか、分かり始めたんで、それに合わせて、他国の人にも、どういうふうなものを描いているのかっていうことを、動画で説明できたらなと思っています。で、結局、国会議員の方たちの出方次第なのと、電波でその聞こえてくる内容に関して、どこかでこう、自分が言った内容に対して、コンピューターがオウム返しでものを言ってきてるような気がします。実質人はしっかりと動いているのか、動いていないのか、固定できているのか、固定できていないのかなど、あとは晴れ間整骨院の件に関しても今までの分、慰謝料、払ってほしいっていうその裁判もしたいし、結局それありで、結局精神病院の件も今まであんだけたくさん外から絡んでくる連中がいたのにと、結局、精神病院に関しては私が言ってる内容に関して、物事を確認しようとしない、私だけじゃなくて他のものに関してもね、
ただ連れてきたから入院させるっていう形で、それで稼いでるから、そういうふうなことも世間に公開しなければならない。で、あり方、社会全体のあり方、例えばハリキューマッサージ屋の専門学校とか大学とかのそういうカードとか、そういうものいらないですし、とにかくいらないものを、なくしていこうっていう動きを全体で行う。まあまあ、これは今までも言ってきた内容ですから、もうやめときましょうか。でなんですけども、いやだから今日も佳子さま来ないんだったら、もう今日もわからんの。いや昨日ね、ゴジラ対キングコングの映画をそのプライムビデオの無料期間でとりあえず一旦加入して、でそれで見てたんですよ。そのボクシングの試合の勝ち負けで、結局映像があった方がっていう部分があったから、まあ、以前加入して、で、まあ、無料期間がまだ継続してありますから、今の間に見とかなきゃ損だなって。いやだからどうしても遊んでしまうことになるから、どうします。まあ1ヶ月ぐらいだったと思うんですけども、1ヶ月もしかしたらなかったかもしれないんですけど、まあいや今冬だから正直これも寒いでしょう。もう今の時期もいやいや急にまあ政府の方もそのエネルギー庁関係の雇用の件に関しても動けますか。動けないですよね。片やマスコミというか、まあテレビ局のその合わせるっていう話に関しても、スタジオだったらもう合うけどもっていう話にもう固定しておいて、誰それがこの当たりよって、これはもうスポーツ選手も含めてですよ。だからそれやられたら結局こっちは精神的にきつくなるだけですから、最終的に天皇家の人たちにまで当たり散らし始めたみたいな形になりますから、この間のケースで言うと。で、あとその僕が怒ってた時の動画もたくさんアップロードしていてもどれだったっけって、うわこれ全部聞き直さなあかんのっていう状態で、まあまあまあ今ちょっと日付チェックしながら、どの辺りが起こってしまった動画なのか、それ早く削除しなきゃなっていうような形で、まあ確認してるところです。もう余計に無駄にしなきゃならないこと増えすぎて、でまあ YouTube のその再生回数のその過去365日を遡って3000時間なり4000時間を超えたら、ある一定の収入が発生するだとか、パートナーズシップがあるだとか、まあそういうふうな内容はあるんですけども、やっぱりちょっとそれで届くかどうかで言うとかなり厳しいですね。今でまだ登録者数も500人か1000人ほど必要なんですけども、今480何人で登録者数が、で再生時間が過去365日を遡って、まあ、800数十時間まで増えてはきているんですけども、去年の3月ぐらいの頃とかは再生時間が、まあ、100時間200時間なかったんですよ。だからまあ大きく前進はしてるんですけども、365日を経過すると以前のものがカウントされなくなりますから、見てもらったものが。これ3000時間と4000時間のそのハードルは相当高いなと。一応一月に今のペースは100時間ぐらいの再生時間は再生していただいてるんですけども、閲覧者数の数とかを見たら分かる通り、あんまり見てる人の数増えてないし、まあその3000時間4000時間も結局テレビとか出なかったら無理なんじゃないかなっていうのが現実的なところですね。まあこれが本日の近況報告です。まあそのなる人様を起こされてるんだったとするのであればっていう、まあちょっと心配事と、あとまあ昨日とか前の日とかもそうなんですけども、佳子さまどうですか、体温僕の方に来てません。佳子さまの声が聞こえたり電波でしていた時に、まあ
体調ってこう弱々しい声で言ってくるんですけど、僕の方に体温来てた時がまあ何回かあって、過去その体温取ってるんじゃないかなと。まあそれでまあ、まあ、過去その、まあ、あんまり年上の僕がさまさま言ってても、あのなんか人間関係どうかなとかも思ったりするんですけども、まあ意図的に言いますね、その過去ちゃん大丈夫っていう、うん、まあ心配してます。そのこのコンピューターのオートの仕組みも何がどうなってるのか、その分かりづらいところは多いですから、人間にそもそも制御できてるのかどうかっていう安全面も含めてですね、まあ、まあ本当にしっかりと達成しなきゃなんないのは、そのスポーツのその参加する時間帯だから、夜中とか明け方までの、まあ、朝例えば9時ぐらいまでとか、あの海外との試合を行わないだとか、そういうふうな仕組みを作らなかったらっていうところだと、根本的にあの多くの種目は本当はいらないような、オリンピック関係、まあ皇室の方たちや国会議員の方たちやマスコミの方たちへのメッセージということにしておきますが、うん、経済界とかも書いといた方がいいんですかね、スポンサーとかに結局なってますから。まあ昨日はゴジラ対キングコングを見れて、まあ、やっと人間らしい生活になってきたかなと。でもいろんなことがこうできない状態をずっとスポーツの勝ち負けしてたらと、あとその合わないの話の家の横を通り過ぎるとかも、結局これ普通に考えたら家の横を通り過ぎたりするだけで話が何も進まないから、その方向は本当はダメだとするのであれば、まあ法律とかをいろいろ考慮すると遊ぶのが普通であって、でそれで会わなくなるような人たち自体は、うん、まあエネルギーの残存量問題も考えても、遊ぶことによって無駄に移動する人たちが少なくなるんであればという考え方になるんですよ。やっぱりそちらの方が考え方正しいんじゃないかなと。ただ裁判といったところで費用倒れに治るのと時間がかかりすぎるのと、その電波でつないでその意思疎通をするのであれば、まあ僕の場合はテレビを見ながらとかでその伝えなければならないこととかを現場に即座に伝えなきゃならない時に声を出したりだとか、心の声とかである程度っていう、あとはもう自動で読んでる字幕とかをとかがまあ聞こえてる。まあ、ああそうそう、それとあと、もう一つ大事なことを思い出しましたけども、まあ、岸田さん、昨日のニュースで岸田さんの、その、喋ってる音声は聞こえてなかったんですけども、口の聞き方として、その、例えば僕は未来の時間軸からの声かけで、その、輪島市の朝市を、朝市という地名なのか、朝市をされてるところなのか、露店など、まあ、それはちょっと、露店はされてるんですけども、その地名なのか、その朝市をしているところなのかはちょっとよくわからないんですけども、まあそういった人たちに未来からの時間軸の声掛け、まあ昨日の報道ステーションでも2020年の映像で2024年1月1日にそちらで大きな地震が発生してますっていう言葉に関して、まあご老体のおばあさんがその話なら知ってるっていうことを返答してくれてるんですよ。だからそれによって被害はある程度少なくなったのかなとか、ただ時間帯までは伝えれてませんから、その時丈夫な建物に皆さん避難できてるのかなとか、まあ岸田さんはその件に関してその未来からの時間軸の声掛けに関してある程度その被害が軽減されてる、その避難というか対応というか、私もそう思うだったと思うんですよ。だからこれも音声出てなかったら、そういうふうにコンピューターがね励ますつもりなのか何なのかよく分かんないんですけども、まあ
そう言ってるようにこちらを思わせるように頭の中ジャックしてくるから、あのハイジャック。だから、やっぱり音声出てなかったら正確性に軌道をかけますから、その電波の仕組みとかは正しいとはやっぱり思えない。まあもともと鳴る人さんもそれが分かってるから、ちゃんと会って話すことっておっしゃられてるんですけど、皇居行きましたし、28日。でしょう。で、これね、あの、その電波で意思疎通を始めるんだったら、結局ね、電波で正確性を高めるんだったら、例えば、これ絶対しちゃダメだと思うんですけど、家の中の僕を覗いて、心の声を届けるとか、そんな話になってくるじゃないですか。正確性高めようとするのは、何年何月の、なる人だけど、淡井くんって、こう、こう、こうって、じゃあそれするんだったら、電話かけた方が確実に早い。とりあえずあの笑い話あの混ぜ込むような形してなかったら、もう僕もあの我慢の映画に来たら、やっぱり能登半島の人たちとかはそのあのまあ亡くなられたりしてる現状とかを見た時に、その安倍政権の頃から言ってましたし、大体阪神・淡路大震災で河野太郎さん僕に言ってくれたじゃないですかっていう、そのまだ地方議員の頃だと思います、河野太郎さんが。で、まあ、もしかしたら違う方かもしれない、当時の国会議員の方かもしれません。で、そういうような話があって、安倍政権の頃とかがあって、まあ、安倍政権の2期目はその後ですけども、間で、東日本大震災があって、ある程度未来からの声掛けで聞いてる人たちがいて、で、テレビ出てる報道陣の人たちとかも、淡井圭介のことを知ってる人たちが多かったから、まあ、彼からの声だということを、だんだん認識し始めると、時間の経過とともに、東日本大震災が発生してから。でもそこまで分かってるんだったらって、やっぱりこちらも感情としてそうなっちゃうんですよね。で、最後の最後で、結局、皇居行ったことに対して、その、ここまで結論発見してるのに、あって話し合いすらもしてもらえなかったかな。まあ、この間見てしまったんですよ、そう。天皇家の人たちの、その、なあ、お給料とかの、その、出元が税金で、一人当たりが3000万円ほどっていう、それを見たから、まあ、まあ、もちろんそれだけは原因じゃないんですけども、まあ、全てがこう複合的に、あと、その絡んでくる連中とかで、もう最初からもう怒ってる状態作られてるから、まあ、最後それは、まあ、要素は一つじゃないんですけども、まあ、結局、まあ、天皇家の人たちに、まあ、怒ってしまったっていう、まあ、その件に関しては申し訳ございませんでしたと。まあ、その動画、頑張って探して、削除しておきますって、お手柔らかにお願いいたしますと。まあ、今、そういう段階です。もういっぱい動画たくさん上げてるから。とりあえず、今年1月7日はまず間違いない20日より前でっていう、その間で探してるところです。以上です。まあ、まあ、基本の近況報告ですけども、まあ、佳子さまの体温がこちらに来なくてもいいように、まあ、コンピューターの設定とか、だからそこでね、あれこれこちらも考えるんですよ。それによって来るんじゃないかなとか、その、絶対そうじゃないはずなのに、例えばスポーツの勝ち負けだったら、例えば翔平の方に僕のお腹の体温とか行ってる時とか、だから、指先の体温とかも、例えばメジャーリーグ行った千賀投手とかがそうなんですけども、かといってそんなにたくさん僕も面倒見きれないですし、そもそもみんなお金払ってんよっていう、ここまでしたのにって1円もなしっていう、いやまあ裁判に関しても今も気力がない状態ですね、訴えるっていう。いや本当にもう本当はもう今まで何回も蹴落とされてるから、気力は根本的に続かないのと、そのお金積みは本当に結婚本当はしてなくて、大江真理子に関してもね、
で、まあ、ああいうふうな状態にウィキペディアの内容がなってたんだったとするのであれば、今まあちょっと落ち着いてますから、言ってること180度変わってる言葉になってると思うんですけども、まあ何かそれをの助けをしてあげなきゃならないし、上夏実自体がその僕と結婚したいかどうか、今でも思ってるかどうか、明らかにこの間の、昨年の年末のその皇居行った後の土曜は何するっていう関西の番組で宇賀なつみが出てるんですけども、明らかに出演メンバーとか以前の人間で数年前のメンバーで、全員顔若いんですよ。これだから2014年ぐらいの頃のその土曜は何するで宇賀なつみが結婚してくださいとか言ってた映像、これ丸まま全部使ってるでしょっていうような内容だから、何か僕がモチベーションを高めて、その河川水門解析騙せを取り組ませるためなのか何なのか、もう全然わかんないんですよ。話し合ってくれなかった。だって2014年以降か、それぐらいの頃の映像だったとするのであれば、それ以降に上夏実とかこの辺に来ていたわけであって、僕から声かけをしても、返事しなかったし、上夏実と安藤桃らしき人間が家の横を歩いてるところをね、僕はベランダで見かけたんですよ。で、家の中でね、財布とか いろんなもの、コートを、その頃の季節はまだ秋ぐらいですかね。だから、すぐに家出る、その格好とか、をして、あと、なんか不法侵入されても嫌だから、その時はね、もうパソコンとかまでリュックに入れたりとかしてたんですよ、iPad とかも。すぐに家なんか飛び出せないんですよ。で、一応、ここの道路って直線距離長いから、だいぶ遠くに行ったとしても、一応、まっすぐ歩いていたら目視で確認できるんですけども、外出たんですけども、どっかに隠れてるんですよ。もうそんな状態だから、結局誰も話し合うつもりないじゃないっていうことになるんですよ。もう、本当はスポーツも片っ端からボイコットしちゃろうかなとか思っちゃうんですけど。なんとなくエネルギーの残存量問題からでいくと、なんとなく正しいような気にはなるんですけども、ただそれは日本が負けてるだけで他の国が参加してくるんだったら違いが何にもないんですよ、本当に。どうしようっていうことになります。どうしたらいいんでしょうね、私は。になるんですよ。解決の糸口が何にもない。なんかね、裁判して認められなかったら認められなかったでっていう分、スポーツの勝ち負けも含めて、最悪でもそれ電波でつなげられないような形、スポーツの勝ち負けに関わらないような形にしてもらわなかった、強制的に本当は電波で遮断できるはずですから、それを裁判所で確定しなかったら、結局今までの状態をホームページで書いても、サッカーの例えばアジアカップベトナム戦はやっぱり関わらされてる状態ですし、逃げれない。だから今日の件で言うと、陛下がもし朝の5時ぐらいに起こされてるんだとしたら、スポーツだと思いませんか。いくつかのその天皇家の方たちで総裁になられてるじゃないですか、スポーツ関係。あ、それが影響してるのか。まあ、未来からの人たちから見たらエネルギーの残存量問題に対して、長年政府がしっかりとした手を打ってこなかった。特に河川水門解析ダム発電と、地下水流トンネル発電、かまど発電、マグマ発電。それらに関して、で、未来のコンピューターの方が能力高いじゃないですか。だから我々がそういうふうな目に遭ってる可能性もなきにしもあらずですから、そういう件を含めて本当は一回お会いして話突き詰めて、それは国会でもそうでしょうし、
ある一定の結論、うまい結論っていうのはしっかりあるんですよ。だからどこの国も自分の国の例えば、時間軸で23時からね翌日の、9時までの時間帯のスポーツは参加しないってみんなしたらいいんですよ。そしたらどうなるかって言ったら、それだけでエネルギーの削減はだいぶできるんですよ。世界中飛び回る人とか少なくなりますから。あとそのスタジアム、開催されるスタジアムの試合の数自体が世界中で激減しますから、それで、まあ、電車で来るにしても何万人も移動するともなると、やっぱりエネルギーはそれなりに結構消費してるから、一番最悪なのは、その何万人も車で来る人たちですよ。どうしようもないですから、そんな世界、本当に。だから、まあ、どうするべきかの結論っていうのはしっかりあるんですけども、何にも稼働しないでしょう。まあ、国会議員の方たちも含めてのこれメッセージの題名になってるはずなんですけども、J リーグも、2リーグ制の12球団、J1、J2 で、もうそれ以外の人たちはっきり言っていらないからっていう形にしなかったら、そんなにサッカーでね、飯食わしてくれるってそんな人たちばっかり増えるぐらいだったら、重機使わないで人間がスコップとかでねすればいいって、そのためのアスリートだったんだからっていう。もともと江戸時代の相撲とかはそうなんですよ。俵を港に着いたその船からの輸送されてきた俵、米の俵を力士の人たちが担いでいて、でその力自慢の人たちが相撲を行い始めたんですよ。でそれを生業として認めてあげたのが江戸時代の頃なんですよ。だから昔の頃からもっと、まあ、相撲はあったみたいなんですけども、まあ、どの話が本当なのかよく分かんないんですけども、すごく昔まで遡っていくと完全に格闘技で手とか足使って火の話だったから、それプラス投げ技だったから、それ総合格闘技じゃないっていう話になってしまうんですけども、ただそれが生業として認められていたのかどうなのかはよくわからないんですが、まあ江戸時代の頃から生業としてまあ認められ始めた。あとは歌舞伎とかもそうですね。まあしっかりとした売り上げがあったかどうかは別だと思いますよ、その当時。だってそんな遠くから歩いて見に来る人もいないでしょと思いますね。今だったらその電車があるから、遠方から見に来る人たちがいるから、たくさんの人たちが集まってくるのであって、そんな 何十キロも離れたところから歩いて見に来るそんな人いないでしょ。なりわいとして多分成立しなかったと思いますけど、大した売り上げなかったの話で、まあ以上です。まあ、その体温とかが自動で行ったりしたりとか、無理やり起こされたりする世界っていうのは、やっぱりダメだと思いますね。で、まあ僕は朝の5時ぐらいに起こされた後、まあ、睡眠薬を服用して、もう一度寝た。その辺の仕組みはちょっとよくわからないですよ。本当は、その電波とかでごちゃごちゃ聞かされなかったら二度寝できるはずだから。だからナビト様や佳子様の声や、あと上田裁判官らしき人の声、あとそれを分かった分かったで別の人の声に変えてきたりするんですか、もうコンピューターが。なぜコンピューターが無理やり起こすことに関してメリットがないっていうことを理解しないのか。あと音とか声を、伝えさせたらダメだとか、テレビで出演してる、そのスタジオのところだけだとか、場所を限定しなかったら無理やり起こされてる人たち多数だったら、これ安全面でかなり問題がありますから、それによって早くお亡くなりになれてる人たちも多分たくさん住むとです。だからそれぐらいは政府の方でコントロールできるはずだから、コントロールしなければっていう話になります。でまた今これ言ったら頭の中取られてる。だから頭の中とか与えられなかったら真面目に仕事できないんですかっていう気持ちになるんですよ、こちらとしても。本当にもらい癖が過ぎるっていう、その前にあなたたち税金でお金もらってるからっていうことになるんですよ。
その行政の人たちは、公務員や国家公務員の人たちは、一般人の人たちからの税金で基本的には成り立ってます。だけども公務員の人たちは法人税なんかないとか、だから社会全体の仕組み見たらこれ話逆なんちゃうかなってやっぱり思うんですよ。まあもう今回はこれぐらいにしておきます。まあナビート様とかも無理やり起こされていたらまあ大変だろうなっていうところと、スポーツ業界に対しての結論を早く出さなければならない。COP28 でエネルギーのその 60% 削減、2019年のエネルギーの量に対して2035年頃には 35% 削減しましょうっていう話になってるっていうことは、それ相応の対応をするはずなんですけども、自動車の生産量も建物の建設に関しても万博もなくして、オリンピックも解体、そこまでしなかったら 60% の削減なんか絶対達成できないでしょうから、化石燃料のね、太陽光パネル等に関しては耐用年数である程度の段階が来たら、あとはあの交換時期で張り替えていくだけで、ある一定の量を上回ることはできなくなりますから、でそれもあの支援は尽きたら終わりですから、太陽光パネルの生産も。だから早く河川水門開始でも発電とかをしなければならないの話になるんですけど、まあその辺の話をまあ国会議員の方たちも早くしたいし、まあ、僕を含めて、まあ本当はだから佳子さまだとか、まあ他にも皇室の方たちで、まあ女性の方たちで僕に近い年齢の方たちとかいらっしゃいますけども、基本的に僕お名前も顔も頭の中入ってないんですよ。で佳子さまも正直マスクされたらどこの誰かわからない、これがもう現実ですから。まあもう僕の今の状態はその手がないっていう状態ですね。打てる手が、まあ、せめて晴れ間整骨院ぐらいクローズにしといていただかなければだと思うんですよね。これね、あの同じことを僕二十歳ぐらいの頃言ってませんでしたっけ。で晴れ間整骨院解体してもらったんじゃありませんでしたっけ。それ誰か今の時代に、もうなぜ26年前の話ですから分かる人いらっしゃいます。大体26年ぐらい前、まあ解体したのは2003年だと思いますけども、まあ水面下でそういうふうな話をしていたのが26年ぐらい前で、まあその後すぐに春山整骨院出入り禁止になって、入り口の塔のところバッテンで木の板、まあこれぐらいの分厚さの木の板をこういうふうにバッテンで、分厚さというか長さですね、分厚さはこれぐらいだと思いますけど、誰も入れないように、だから鍵が出回りすぎてるから、あの木を打ち付けて、人が出入りしてないかどうか、まあこれぐらいしておけば誰も入らないだろうっていうことで、であと、うん、そういう意味もごめんってなる人様たちとお会いして話しておくべきでしょうし、佳子様とか、まあ、悠仁さまもそうなんでしょうけども、僕と近い年齢の方たちとかともお会いして話しておくべきだったんだと思いますよ。まあ、今は皇室ではないにせよ武田恒康さんだとかで、物事を昔からのその物事を知ってるっていう人たちをしっかりと作っておかなかったら、作っておかなかったからハリキューマッサージの専門学校とかができてしまったんだと思いますよ。結局スポーツ業界の広まりで、ね、結局マッサージ、スポーツ選手がマッサージを受けたがるから正直いらないですから。力仕事してましたけど、僕マッサージなんか必要だと感じたこと一回もないですから。その辺のことも、うん、
の方は今打つ手なしの状態なんですよね。だからそれだったら26年前と変わりないじゃないですかかもしれませんし、まあこれだけ YouTube で今まで言ってきましたし、記録としては残ってますし、自分のホームページはありますから、まあ忘れることはないでしょうけども、まあ国会議員の人とかが現れた時に、まあ仕事に関してはもうこの年ですから、その僕のことを深く分かってる人間なんか一般人でまずいません。深くですよ、そのエネルギーの残存量問題とか含めて。それこの間働きに行ったところでも、あのエネルギーの残存量問題自体を分かってなかったし、公務員の人たちとかでも未だにあのしっかりと覚えてない人たちが多いっていう状況の中で、僕の今までの歴史までこんなに長い話を覚えてくれてる人がいるかって言ったら、当事者ぐらいしか覚えてくれる人はいないっていうのは、これが現実ですから。だから結婚関係に関しても完全にまあ僕の中では皇居行った時に断られた時点で本当は中ブラリンで、どうしようも、だから手段としてどうしようもなくなってる。正直家の中で迷ったりするんですよ。そのじゃあ皇室の人たちが思ってるのは、それだったら小川夏実と結婚したらいいじゃないとか、そういうことになってるのかなとか、あテレビ出演者で結婚したフリーになってた人たちが何人いたのかで、なぜそういうことをしたのかの話もしなきゃならないでしょうし、ただ単にそれは僕の考えすぎだったのか、いやだから大江真理子に関して例えば、マネックス証券の社長と結婚したっていうことになってるじゃないですか。だからまあ、ありえるかありえないかで考えたありえそうな気もしますし、ワールドビジネスサテライトで長年アナウンサーをしていて証券会社とっていうのは、ありえるといえばありえるかなと思いますし、うん、全然わかんないですね。他の人たちのことはほっといてはもうなしにしなかったら、そういう異常な状態がそのずっと継続して続いていたっていうことに対して、本当のことだけに世の中しなければならないで、二十歳ぐらいの頃にフルーツラパークで言っていたのに、結局こうなってるっていうところ。だから、もうこれね、もう本音で言いますよ、国会議員の人たち。いや、まあ、ちょっと皇室の人にもこれ言いづらいんですけども、まあけど、いろいろ考えたときに、本当は皇室の人たち、その税金じゃなくて、株の方でお金入ってきてるんじゃないかなと思ったりもするんですよ。いや、本当に本当に、いろんなことを考えるとそれでもなんか話おかしくないなとか思ったりもしますから。いやだからインターネット上の情報が嘘まじり、テレビの放送もっていう、それを考えた時に、考え方もまとわらなくなるし、正直ただ出元税金の方たちで絶対ずっと継続してお金入ってくる人たちは、はっきり言って自分の生活さえ良ければいいから、もう他の人はほっといてみたいなことを言うし、その人たちが社会を動かしてるから、ほったらかしの社会に絶対なるんですよ、形として。もう答えはもうこれで確定ですから、なんか、こうしっかりとした世の中にしていこうっていうプランをしっかりと持ってる人間をなぜテレビに出さないのか、でその人間がリーダーであったという事実を認めるのと、今までの私からの提案で、まあオバマさんもそうですけども、その辺のところの話とか、ハリウッドの映画業界とかの話とかも、日本のその新海誠監督とかの話もそうですし、まあガンダム関係もそうですし、エネルギーの残存量問題と、だからその辺のところで全部フルオープンにしたらかなり社会変わるのになっていうのはあるのに、うん、なぜ誰も協力してくれないんだろう、だと思うんですよ。で、僕が、今までね、これ、会いに来る人も、その、佳子さんもそうなんですけど、小川夏実もそうだったんですけども、他の人間もそうなんですけども、これね、今日誰が来るだろうっ
とか誰それが来るんじゃないかってこう身構えてる時に誰か来たことないんですよ。僕からのそのまあ結婚問題云々のところで小林前に、2015年ぐらいでしたかね、まあ、来てくれって言って、でそこの家の前のあの踏切のところで、もうここは本当に来るの嫌なんだったらっていうことで、まあそこ追ってくれって言ってたんですよ。時刻も15時でって。で当日来てるんですけども、僕の方がすぐ忘れてたんですよ。まあ、もちろん裁判とかに取り組もうとしていろいろ書類をあのコピーしていて、このコピー機自体が頭の中の考え方がちょっと間違っただけで、このコピー機がすぐ止められるんですよ、電波で。もう百発百中でそうされて、で紙詰まりを起こされるんですよね。で無理やりだから裁判妨害をするような形でずっと電波が稼働していた。でマスコミの人たちはそれ知ってるんですよ。で安倍さんが壇上にいた時にマスコミの人たちがね、なだれ込んでいって、どうするんですか、こんな方法して、裁判なんかできるわけないじゃないですかって、コピー機が止まるんですよっていうことを、言ってくれたりしてるんですよ。で、それに対して安倍さんも、何か、言い訳を言ってたっていう状態で、何が言いたいかって言ったら、その今日来るだろうで身構えていた時に、その該当する人物が来たこと、会えたこと、会うじゃないし、それ自体やっぱり分からないから横通り過ぎるパターンになるんですよ。だ絶対成功しない方法をずっとチョイスされてる。だと思うんですよ。だもうその件についてそこまでずいぶん前から僕は分かってるから、そうでもしなかったら、声をかける方法すらない、声かけたところけど返答もなかった、何回考え直しても結局誰も僕と結婚したい人間なんかいないんじゃないかっていう答えになるんですよ。いやもう今悲しみが、こちらに来てるんですけども、ここでねこうそんなとすぐに僕笑うような表情になったでしょ。それしなかったら自分の悲しみが逃げれないんですよ。悲しみの方が上回ってきたらもう動けなくなるし、日々何もするの嫌になるし、解決方法がない、対応する術がない、そういうふうに電波のシステムが組まれてる、結局人口を増やさないようにするためにシステムだっただけなんじゃないのっていうのが、やっぱりこれが一番正しいと思いませんか。まあそこまで言ってるんだったらちゃんと電話だったと思うんですけども、けどそれすらもうないでしょう。客観的に皇室の人、成人様とかが芸能人の人間にそういうことならあなたたちが電話しなさいとおっしゃってはくれていましたけども、自分たちの番になったら電話かけれないでしょう。かけようとしてくれないでしょう。正直この間起こったりしたのはその辺のところもあるんですよ。そういうストレス、これをどう乗り切って解決しなければならないのかのところで、もう僕方法は思い浮かばないですよ。完全にコミュニティ話し合いを絶対しなきゃならないから、国会議員の人たちとかでも絶対ノート鉛筆ぐらいは持参してもらわなかったら忘れるじゃないですか。記録つけておかなかったら、ここでこういうふうな話になって、ああいうふうな話になって、まあ、最終的にこうなりましたがなかったら同じ失敗繰り返す可能性あるでしょう。もうこれぐらいにしておきますね。なんかもうずっと同じ話してるような気がしますんで、以上です。